第百四十七編、一節から二十節ハレルヤ。私たちの神を褒め歌うのは、いかに喜ばしく、神への賛美はいかに美しく快いことか。主はエルサレムを再建し、イスラエルの追いやられた人々を集めてくださる。 打ち砕かれた心の人々を癒し、その傷を包んでくださる。主は星に数を定め、それぞれに呼び名をお与えになる。私たちの主は大いなる方。道からは強く、英知の御技は数知れない。主は貧しい人々を励まし、逆らう者を地に倒される。 感謝の捧げ物を捧げて、主に歌え。縦ごとに合わせて、私たちの神に褒め歌を歌え。主は天を雲で覆い、大地のために雨を備え、山々に草を芽生えさせられる。獣やカラスの類が求めて泣けば、食べ物をお与えになる。主は、 馬の勇ましさを喜ばれるのでもなく、人の足の速さを望まれるのでもない。主が望まれるのは、主を恐れる人、主の慈しみを待ち望む人。エルサレムよ、主を褒めたたえよ。シオンよ、あなたの神を賛美せよ。主は、あなたの縄文の勘抜きを堅固にし、 あなたの中に住む子らを祝福してくださる。あなたの国境に平和を置き、あなたを最良の麦に明かせてくださる。主は王瀬を地に使わされる。御言葉は速やかに走る。羊の毛のような雪を降らせ、灰のような霜を撒き散らし、氷塊をパンくずのように投げられる。 誰がその冷たさに耐えよう。御言葉を使わされれば、それは溶け、息を吹きかけられれば、流れる水となる。主はヤコブに御言葉を、イスラエルに掟きと裁きを告げられる。どの国に対しても、このように計らわれたことはない。彼らは主の裁きを知り得ない。晴れるや。